林蛙艺的舞步搭配轻快音乐，日本东京高原寺阿波舞原汁原味在台演出。从下午跳到晚上，路旁大批民众观赏，拿起手机拍不停。日本东京高原寺阿波舞曾被台湾人票选为最想参加的日本祭典，特色就是充满活力，热闹气氛，让人看了也很想加入。曾经来台演出过三次，遇上疫情曾经中断，这一次暌违四年，百位舞者再次来台公演。もともと日本の阿波踊りというのは盆踊りの文化があります。亡くなった方を悼み、それからご先祖様の供養の気持ちを込めて我々踊っています。でそういったことを考えると、朝天宮はまさしくマスを増してある。北港朝天宫妈祖文化祭也是十分有名的传统祭典，这是请来高原寺阿波舞在朝天宫前近距离演出，台日宗教文化交流让大家看得很过瘾。云林朝天宫妈祖庙前，来自日本的阿波舞热热闹闹，也让这妈祖文化祭看起来十分日系。三新闻廖宇德、卜先云林报道。